こんにちは、海です。今私は六甲山に来ています。有馬温泉と六甲山をつなぐ六甲山頂駅というところの近くから歩き始めたところです。今日は六甲山に登っていきたいと思います。今日はうちの父と登っていきます。こんにちは、海パパです今回は六甲有馬ロープウェイの六甲山頂駅から六甲山に登るコースになります。行きは登山道、帰りはアスファルトの道を下山していきます。しばらくはアスファルトの道を歩いていきます。本来であればもう少し麓の方から時間をかけて登山するというのが本来のコースになりますが、今回は超お手軽コースということでバスなどを使って六甲山頂駅までやってきて、でそこから片道45分ぐらいで六甲山の山頂に行くというようなコースになります。なので割とお手軽なコースになりますので、はい、普段あまり山に登らないお父さんもお手軽じゃないですよお手軽じゃないと言いながら一緒に登っていますはい、コースは割と整備されていて石段なども整備された歩きやすいコースになります。景色が開けて神戸の街が見晴らせます。登山道は割とアップダウンをしながら進んでいくようなコースになります。車道とも接近しているので、たまに車道と交わりながら外れたりというような感じで道が作られています。頑張ろうま、全体のコースの半分ぐらいを来たところになりますが、お父さんはかなりバテています最後に急な登りが現れました。はい、もうちょっとで山頂に到着しそうです。最後は結構綺麗な道に出てきました。やったやった。六甲山山頂最高峰に到着しました。舗装された道を下山しています。
美味しい、はい、一軒茶屋でかき氷を食べて休憩をして、これから下山していきます。帰りは車道の道を歩いて元北ロープウェイの六甲山頂駅まで戻っていきたいと思います。はい、今日は六甲山の最高峰まで登ってきました。麓のロープウェイの六甲山頂駅までバスでアクセスができるので、比較的簡単にアクセスできる山かなと思いました。ちょっとゆっくりめに歩いたので1時間半ぐらいで六甲山の山頂までたどり着くことができました。山頂は少しガスっていたので、そこまで景色はすごくいいというわけではないんですが、ところどころで、大阪神戸の市街地が一望できて、飛行機の上から眺めているような景色が楽しむことができました。で、山頂付近には六甲山の最高峰トイレだったり、一軒茶屋というお茶屋さんがあるので、そこでかき氷を食べたりと、ちょっとのんびりして下山しています。お手軽な気持ちで最高峰まで行けるので非常に楽しいコースかなと思います。ではこれからロープウェイで有馬温泉まで下山をして、有馬温泉で温泉に浸かって疲れを癒して帰りたいと思います。はい、では今日はお父さんと一緒に登った登山でした。はい、また はい、今日の動画はこれでおしまいです。また次の動画でお会いしましょう。またねー。